はいどうも、あっきキュンです。ということで、今回ね、とても面白そうなゲームを見つけましたんで、ちょっとプレイしたいなと思いますけれども、皆さん知ってますかね、巨乳女子、巨乳女子っていうゲームをね、いやいやいや、巨兵としてはバカだれっつって、はい、どうもプレイしていきます、よろしくお願いします。巨兵、はいどうも、あっきキュンです。ということで、続きプレイしていきます。崩壊した W&P のオフィスから、僕の命を狙い続けていた2人組は WP コンサルティングという兵器情報を扱う会社の一員だった。しかしその本社があったビルは三式気流の暴走によって破壊された。僕らは無我夢中でそのビルから脱出したね、無我夢中なのか、ゴリ夢中なのかっていうところですけど、やっぱ三式気流でしたね。三式気流の暴走によって、オフィスがあったビルは崩壊。WP は壊滅した。もうこれで、あの柴田や武藤から追われることもないだろう。いやいや、あいつらが、ね、亡き者になってるとは限らへんや。疲れた。だからどうしよう。大塚さんが言っていた水なしには行かなくてもいいし。あ、そうなの？行かなくてもいいの？大塚さんから。大塚から来た。なんや。あれからまたでかいやつが出た。おお、なんやあいつ。無事か。今頃水なしに向かっていると思うが、一つ頼みがある。何？水なしの近くに花にら町という場所がある。花にら？俺の昔馴染みの編集長がいるんだが、足を怪我して逃げられず困っているらしい。ついでに立ち寄って助けてやってほしい。マジか。編集長は海老根出版のビルの第二編集部にいるはずだ。よろしく頼んだぞ。おい、花にら町やん。ここちょうど花にら町だ。ちょうどやん。ちょうど近くにいることだし、助けに行こう。助けに行って、編集長に大塚さんの過去を聞いてみよう。編集長か。きっと頑固じじいなんだろうな。仕方ない。助けに行こう。まあね、近くなんでね。まあ、助けに行きましょう。足怪我してるみたいなんで。近くにいることだし、うん。助けに行こう。そうしよう。うん。そうしよう、そうしよう。大塚さんへ。WP のビルが崩壊し、彼らの組織は壊滅したようです。めっちゃ言うでしてんな。水なしに行く理由もなくなったのですが、今ちょうど花にら町にいるので、編集長こいつなんや、助けに行こうと思います。お前、エビネ出版っていうビルにいるのよね。どこにあるのかな。あいつ怪しいな。なんやねん。おい、あ、ステージ4、全てを踏みにじる圧倒的な影。話しかけましょうか。花行きの荒い男、ブーブーブー。おい、知ってるか、ブー。隣のブー。街でブー。高層ビルがブー。破壊されたらしいぜ、ブー。ニュースでブー。見たけどブー。あんなでかいブーのにブー。暴れられるブー。たらおしまいブー。だブー。こんな世の中ブーじゃあブー。もうブー。店をやっていく気が大きいブー。そうだ、君。よかったらブー。花の、僕の花じゃない。花行きの荒いがちょっと目に入ったんで。僕の店を買ってくれたか。レストランでミヤットと言うんだ。この大地は結構ブー。有名なフランス料理の店でブー。海外にも系列店出してるんだよ。それも、10億なんか持ってないって。これあれかな？これ、週重ねてお金貯めてっていうことなんですかね。ちょいちょい、あの人に話しかけたいね。大塚さんの知り合いがいる。編集長、編集部行きましょう。出版、海老根出版。行きましょう。さっきの回、そういえばね、コインがね、え、なに、なになに、びっくりしてついつい転がってもたけど、お、ベリアル、すげえ。これベリアルも出てくるの、このゲーム。マジか。めっちゃかっこいいやん。やばいやばい。
いた。しまった。あ、イベンシュッポンあった。イベンシュッポンあったけどやな。ちょっと待ってよ。コインコイン。ないな、コインないな。あ、あの足元に。行かれへんか。行かれへんか。痛い。あ、タロ。タロドルドラマン。ちょっと回復させよう。唐揚げ大臣だ。よし。いちご味の唐揚げやぞ。おののいてるエビの出版編集者。何で読めろ。脳大。巨大宇宙人がさても、もううちの編集部もこの街も終わりだ。うひひ出ててもこれで締め切りに終わる。毎日も終わりだ。うひひひひひひ。第二編集部の6回だぜ。うひひひひひ。こんな時に出すけどどんどん移動しない。うひ、おい、悪いやつじゃん。あ、出られへんか、出る。いた。大丈夫？ 6 階か。階段使う。屋上に出て外の空気を吸いに行く。あ、怒られた。編集長を探しましょうよっていうことなんで、編集部へ行けば、編集部に行きます。編集長に会いに行きます。ちょっと今うっすらベリアルの影が見えたんで覗きに行きましょう。編集長。え？おお。見て。太郎。太郎と？あ、ウルトラマン？ジャック？どっち？ウルトラマンかな。ベリアルかっこいい。編集長、向島、編集長、どこにいるんだ。そのうち、ここも破壊されちゃうよ。あなた、編集長に用があるのか。ちょうどよかった。編集長、こんな時に記事の撮影に行っちゃったんだ。このビルのどこにいると思うんだけど。ああ、お願いだ。編集長、探しに行き、おー、なんだ。屋上行ったんちゃうんか。さっき屋上に行けるあれがあったから。ふと気にする。ここは編集長の付けのようだ。大変すぎやら。話してみよう。よう、またあったな。神野浩二。え、どっかだった？日本で来たのか？それにしても好き勝手暴れがて。ここもそろそろ、今までいろんな現場見て、こんな財布は初めてだよ。マジか、ベリアルなんかこの初めて見る。うわ、かっこいい。うわ、ベリアル正面かみたいな。おベリアル。ね、ウルトラマンベリアルね。ジードのお父さんですよね。ウルトラマンジードのね。で、もうすぐ夏かな？あの、ウルトラマンルーブ始まるんでね、楽しみですね。ちょ、回復だけしときまーす。柏木理沙さんの記事のファンです。週刊虚栄。あ、イベリスタワービル。ミヤトスカイタワー。なんか、狙われたところが問題があるんだって、これ、俺関係ないんじゃん、これ。お前が元凶やみたいなこと言われたけど。
ね、さっきのあの WP コンサルティングのビルはね、なんか悪い兵器扱ってるってとこですけど、他のところもなんか怪しいですよね。水戸市、宮戸市、宮戸県の県庁所在地。大きいね。まあ東京都のことですかね。ねえ、そうそうそう、紫の線香、そういうの稲妻のような現象と思うな。7秒程度、同時に2箇所以上発生したるよ。これでもね、僕の手からもね、この紫のやつ出るんですよね。ほら、なんかこう資料になってるところが全部今ね破壊されたところなんで。体育の書、最後の剣の物語。大塚、あいつ戦地のあれを習慣共栄っていう。よし、屋上行ってみよう。撮影してるとなったらやっぱ屋上しかないでしょ。来た、うわ、かっこいい、でっか。あしきよしんちょうが大編集長。うわ、強ベリエル、うわ、かっこいい。ああマジかよ、うわ、ベリエルかっこええ。編集長、大丈夫ですか？ああ大丈夫大丈夫、いい写真が撮れたわ。ビルに激突する巨人のドアップ。おお、すごいやん。あなたたちはあれかな、大塚くんが呼んでくれた助っ人。そう、え、はい、そうです。あなたが大塚さんの昔馴染みの編集長ですか？そうですか。それより何してるんですか？早く逃げましょう。一応ね、編集長かどうか確認しましょうか。あなたが大塚さんの昔馴染みの編集長ですか？そう、週刊共栄の編集長、平井よ。来てくれて助かるわ。ちょっと待ってて、この記事だけアップさせて。昨日から巨大な影の取材に走り回っていたんだけど、足を怪我しちゃってらしいですね。混乱で編集部員の大半が連絡つかなくてね。ああ、そうな。避難するのに助けが欲しかったのよ。下に仲間おったやん。まさか編集部の目の前に巨大な影が来るなんてね。せっかくだからここで写真を撮ってアップしてたのよ。なるほど。あれ、どうじゃん。ダメだわ、記事がアップできない。奴らが街を破壊しているせいで通信ができなくなったみたいね。そらそうやん。ありがとう、しおろきね。もうここを離れましょう。うん、離れた方がいいよ。まとめるから編集部に来て。はい。ということで、一旦止めまーす。次、プレッシングワーズ、ベリアルかっこいいですね、っていうところでね。変、いたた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 。コインがね、見つからないんですけど、コインないんかな？いけた、この隙間。入れた、入られた。入られへんなぁ。来い、行くぜ、イエーイ。だーい。で、どこ行った？よし。編集部屋に向かいます。編集長。違う、編集長よ。ごめん、待たせて悪いわね。大丈夫です、いえ。何か大事なものを忘れてないかなと思って。なになに？そうだ、資料室。え、ごめん、なんか取ったかもしれん。あ、これこれ。どれどれ。
16年前の私が初めて関わった週刊共栄。同期の大塚くんが超美人じゃん。戦場ルポも載ってるのよ。そうなんや。え、大塚さんって戦場記者だったんですか？大塚さんって入社した時はどんな人だったんですか？平井さんと大塚さんはどんな関係なんですか？ここにいては危険です。早く逃げましょうと当然のことを言う。え、ちょっと大塚のこと聞いとこう。え、え、大塚さんって戦場記者だったんですか？ああ、ごめん。大塚くんから昔のことは口止めされてるんだったわ。ねそれ。これ以上は彼に直接聞いて。え？まあ、大塚くんも最近はだいぶ真面目に頑張ってるみたいね。若手の台頭に刺激されてるんじゃないかな。あ、そうなんや。あなたたち、今売り出し中の、ほら、何リサだっけ？え、カシャギ？カシワギリサ。ちょっとそれはね、2週目残しときたいと思います。カシワギリサに。ひょっとして、柏木リサですか？そうそう、その柏木リサ。ライバル出身やん。学生時代からフリーで活躍しててね。大塚くんと一緒に仕事をしたいと言って、一時期同じチームだったの。あ、そうなんや。でも大塚くんが自分勝手なことばっかりするから、リサが愛想尽かしてチームは解散しちゃったんだけどね。あの時の大塚くんはひどかったな。まあ、私も同じ穴のハイエナだから、人のこと言えないけどね。ハイエナって。その後、柏木理沙はどんどん名を上げていって、大塚くんは差を開けられてるってわけ。なるほどね。で、目の敵にしてるわけね。荷物はもういいわ。早く逃げましょう。煙に気をつけてね。はーい。煙を吸わないように伏せていきましょう。あ、時間が。わーお。そうなると思ったよ。時間がね、あるんですよ。右の上、右上にね、あのタイムコードが出てると思うんですけど。なんかアイテムとかないんかな、いいんかな。ちょっと立ち上がれないみたいなね。煙をね、吸ってしまうとまずいんでね。よし、買いになりましょう。建物から出るなよ。またおんぶしてるやん。これ無理やで、これ調べる。そこ出られない。ここが。ん？シャッターを調べる。シャッターの影には私持ってろ。さすが編集長。さあ、次へ急ぎましょう。お、メルギア。ここは電波があるのね。私もちょっと連絡するわ。頼みます。もしもし。あなた無事なの？無事無事。今どこにいるの？編集部編集部。リサさん、WP が壊滅したこと、大塚さんの頼みで編集長を助けに来たこと。編集長、私のことを何か言ってた？めっちゃ気にするやん。昔、大塚さんとリサさんが一緒に仕事をして喧嘩別れした話は聞かせてもらいました。それならいい。じゃあこの先も気をつけてね。また連絡するわ。じゃあそこのコンビニで。編集部員の向島くんが近くのコンビニに逃げ込んでいるらしいわ。そこに行って彼と合流しましょう。向島ってどっかに潜入してるとか言ってちゃうんか。
少し遠くへ行ったようね。行くなら今ね。よし。目的のコンビニは通りを西に進んだところにあるわ。はい。急ぎましょう。はい。通りを西ね。買いましたわ。観葉植物見て癒されるってことなんかな。買い物だけしときます。よし。で、意を消して外出る。外に出るよ。めっちゃ戦ってる。おお。マジか。ウルトラマンの、これ。ここウルトラマンのここを照らすぜ。あやめろ。危なかった。ウルトラマン潰されるとこやったな。ウルトラマン身長40メートル、体重4万トン、栄光の初代ウルトラマンです。ベリアル、めっちゃ見てる。こっち見てる。あいつ、お、来た。誰？太郎。太郎。待て。うわ。太郎の子。ああ。なんかお腹出てない？太郎。見て。太郎。ウルトラマンナンバーシックス。太郎大丈夫か。ベリアル、ベリアル強い、さすが。え、何落ちたけど大丈夫？あそこに逃げ込みましょう。え、俺ポイントが取った。よく調べてみましょう。うん、何もなかったですね。よし。中に入ります。進まないとね、いけない。ので、行きますよ、と。え、断崖絶壁じゃないの。下水道とか汚いわ、絶対。まだ来るか。ベリアルの足や。うわ。ねえ、これか。よく調べてみる。何もないか。くそ。完全にこれ狙ってきてないか、こっちを。俺のこと狙ってきてない、これ。よく調べてみると出るくせに何もないやんけ。おお、だいぶ崩れてる。やばい。よし、マジックを使わせ。ちょっと待て、これ罠やな。瓦礫何もないとかって最後の最後であるパターンでてな。ほら、あ、見てないふりをする。なんか女の人おるやん。また会えたわね。誰これ？誰誰？何？エメラルドくれたやつ？宝石店強盗のやつ？おお！やられてるじゃん。ベリアル最強やな、やっぱり。
そのコンビニよ。どこにおる？いらっしゃいませ。はい。う、ごめん。ごめんごめん。あ、買い物できるやん。買い物できるんで、ね。全部返してみときます。6000万あるんでね。じゃあ、ありがとう。よっしゃー。あ、どこに行くんだよ、お前。ちょっととりあえずね、調べていきましょうか。あ、お前このとこにも。いや、いいよ、とりあえずは。なんかねえかな。うわ、トイレ一緒に入ってくんねや。いいんか、そんなことで。どうすりゃいいんだ。あ、ウルトラマンが。よし。向島。向島くん。今3時45分。あ、どうしようだ。編集長、すみません、先に逃げてしまって。こんな状況だから仕方ないわ。いいよ別に。そうそう。でも無事でよかった。気にすんな気にすんな。誰？携帯。花にら町の方で巨人が出たようだな。編集長は無事か。なんとかね。無事です。今近くのコンビニに避難しています。よかった。そうだ。さっきのお前からのメールに WP が壊滅したと書いてあったが、やつら壊滅なんてしてないぞ。ついさっき武藤ってやつと出くわしたところ。マジか。まだお前を捕まえるつもりだぞ。マジか。え、 WP が壊滅してないんだって。どうしようと、うろたえる武藤ネズメ。今度会ったらギタギタにしてやると。すごむ。それは大変だ。今から三つの人に行きます。え？うろたえましょうか。WP が壊滅していないんだって。どうしよう。WP を侮るなよ。はい。早く三つなしの山吹ビルに。山吹ビル。に会いに行くんだ。WP がまだ追ってくるなんて。三つなしの山吹ビルに行かないと。藤原さんとこ行かないとな。ここまでありがとう。あとは私たちで何とかするわ。水なしならここから相当くないわ。このコンビニを出て交差点を南に曲がった先よ。もう近いやん。結構近くまで来てたんやん。足は大丈夫なんですか？お前ら全員なんか。はい、僕が編集長を助けていきます。気をつけて。そうか。またどこかで会いましょう。もうええわ。なんで買い物が持ってんねん。おい、なんで買い物する気満々やねお前。三つ橋はここからそう遠くないわ。このコンビニを出て交差点を左に曲がった、南に曲がった先よ。はい。編集のことは僕に任せてください。いらっしゃいませ。どうも。あーとかで人だと開けようと思って田舎から出てきたけど、アルバイトに開ける毎日。みんなそんなもんやって。みんなそんなもんやって。出られん出られん。よし行こう。待たせ。もうしたんだよ、買い物は。ええ。うわ、ゼロ！マジか！
ゼロ来た。かっけ。やば。やば。うわ。うわ、マジか。すげえ、こんな。ゼロ、大丈夫か？かっこええ。2万年早いぜ。ちょっと見ときたいな。おう。おう、どこ行っていこうかな。あじ。なんか飛んでってるけど。なになに。ここか。いいよね。強いですからね。ね、全ウルトラマンかかってもね、ビジュアルなんか強かったですからね。え、ここ行く。え、ここ行く。おい。あれ、どうやって行く？おるやん。あれ？疲れてる。めっちゃ話してくれるやん。諦めないでください。そうだ、チーミー。トモコ、チーミー。しのちゃん。もう早く行かれ。頑張れ、頑張れ。なんか助けたやつを手助けしちゃった。だけど、よし、いいなじゃん。ああ、全然どういていいか分からなかった。おお、かっこいい。あー、かっこよかった。すべてを踏みにじる圧倒的な影、これベリアルのことですね。はー、ステージ4、すべてを踏みにじる圧倒的な影。はー、すげえ、ゼロも出てきてね。タロウとウルトラマンだけなら私もこれゼロが出てくるって相当テンションが上がるっていうね。かっこええー。はー、ってことで虚栄都市ステージ14、これで終わりたい思います。ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイバイ。